皆さんこんにちは。東京カレッジのオンラインイベントにようこそお越しくださいました。私は東京カレッジ長の羽田正史です。今日のシンポジウムの主役であるシモン・ド・ボーヴォワールが数多くの優れた著作によって、20世紀の卓越した哲学者、作家としての地位が確立していることは皆さんよくご存知のことと思います。人は女に生まれるのではない、女になるのだという文章が記された第二の性が出版されたのは1949年のことです。現代の世界でなお一層重要な意味を持つこの文章、強烈な文章が生み出されたのが70年以上も前のことであるということを、気づけば、彼女がいかに先駆的で偉大な思想家であったかということがよくわかります。これまで未完だった離れがたき二人という作品が昨年、その日本語訳が今年刊行されました。今日のシンポジウムでは、ボーヴォワールさんの養子で遺構を管理されているシルヴィ・ル・ボン・ド・ボーヴォワールさんによる貴重なご講演の後に、この偉大な思想家とその作品の今日的意義を現代日本という資格からさまざまに語り合ったことになるはずです。どうぞごゆっくりお楽しみください。すでに先ほど画面に出ましたように Q&A の機能を使って質疑にご参加いただくこともできます。どうぞご活用ください。フランス大使館、アンシティ・フランセ、日仏会館、フランス国立日本研究所、それに日仏女性研究学会との共催で、この大変興味深く、意義深いシンポジウムを開催することができました。関係者に厚く御礼を申し上げます。それでは最初に、フランス大使館の書籍グローバル討論会担当官であり、アンシティ・フランセ日本本部の統括マネージャーである、クロエ・ベクリオさんに一言ご挨拶をいただきます。ベクリオさん、よろしくお願いします。Bonjour, merci, Monsieur Haneda, Madame Sylvie Le Bon de Beauvoir, Mesdames les panélistes, Mesdames les interprètes, Mesdames, Messieurs, je suis donc Chloé Beccherio. Je travaille depuis un an à l'ambassade de France du Japon à la promotion du livre et des idées françaises. Et c'est un grand honneur pour moi d'ouvrir ce débat par ces quelques mots, les premiers qui serviront à rappeler qu'il est le fruit d'un concours de circonstances heureux qui a permis de réunir, outre des intervenantes de qualité, quatre grandes institutions autour d'un sujet d'actualité. Ces institutions que je souhaite remercier dans l'ordre alphabétique, la Maison franco-japonaise en la personne de son directeur, Bernard Thomann, que je remercie de son écoute attentive et de sa disponibilité, la Société franco-japonaise des études sur les femmes, des femmes engagées et dévouées, que je remercie aussi, et le Tokyo College, qui nous accueille aujourd'hui, et dont je remercie les équipes efficaces et professionnelles, et bien sûr, M. Haneda, le directeur du Tokyo College, qui a tout de suite été convaincu de l'intérêt de cette conférence et auquel j'adresse mes sincères remerciements. Ce concours de circonstances heureux, nous le devons à Sylvie Le Bon de Beauvoir et aux éditions de Lerne, qui nous ont sollicités afin d'organiser un événement pour accompagner la parution récente du livre « Les Inséparables », un inédit de Simone de Beauvoir, traduit au Japon par Yoko Sekiguchi et publié chez Ayakawa Shobo. Cette proposition nous a d'emblée paru convaincante, car tout en étant dans la droite ligne avec l'objectif de développement durable numéro 5, qui concerne l'égalité entre les sexes, celle-ci conjuguait deux des grandes causes nationales françaises, la lecture et l'égalité entre les femmes et les hommes. Car Simone de Beauvoir est tout autant une femme de lettres qu'une figure féministe française à la renommée internationale. Pour donner une suite concrète à cette conférence, tout en valorisant la production éditoriale française, nous vous avons préparé une brochure raisonnée de recommandations de lecture, des lectures françaises et en français, libres et égalitaires. 70 titres y sont présentés, dont les livres de Simone de Beauvoir, bien entendu. Et pour clore ces quelques mots d'ouverture, je tenais à remercier chaleureusement l'ensemble des intervenantes à qui je souhaite de beaux échanges, les interprètes de leur travail toujours de qualité et le public de sa curiosité d'esprit. Un grand merci. ベクリオさん、どうもありがとうございました。
この後の会議の流れですけれども、まず東京大学を代表して林香織理事副学長からご挨拶を兼ねた短いご報告をいただきます。その後でシルビー・ル・ボン・ボーヴォールさんから基調講演をいただきます。これを受けて2つのセッションで4人の方々にご報告をいただき、シルビー・ル・ボン・ボーヴォールさんとまた報告者同士でさらに視聴者を交えて意見交換の時間を設ける予定です。3時間の長丁場となりますけれども、どうぞ存分にお楽しみください。では東京大学の林香織理事副学長にお話をいただきます。林先生はマスメディア・ジャーナリズム研究の著名な研究者で、情報学館学際情報 学府の教授です。この4月からは東京大学執行部の中で国際とダイバーシティを担当する理事副学長としてご活躍です。それでは林先生、どうぞよろしくお願いします。羽田先生、どうもご紹介ありがとうございます。はい、本日は東京大学東京カレッジが、フランス大使館、そして日仏会館、フランス国立日本研究所、日仏女性研究学会とともに、このシモーヌ・ド・ボーヴォワールの絵の現代日本の眼差しを開催させていただくこと、大変嬉しく存じます。また基調講演をお引き受けくださいましたシルビー・ル・ボン・ド・ボーヴォワール様、この度、ボーヴォワールの、未発表の小説離れがたき2人の公開をされまして、さらに、日本語訳も出版されたこと、心からお喜び申し上げます。そして私一読者として感謝申し上げます。私も早速同書を購入させていただきました。私はご紹介いただきましたようにメディアやコミュニケーションが専門で、文学や哲学の専門家ではございません。ですので深い読み込みもできませんが、この小説は20世紀前半のフランスのカトリック、そしてブルジョワ階級の2人の若い女性たちの物語だということで楽しむというか、じっくり読ませていただきました。シルビー・ル・ド・ボボン・ド・ボーヴォワールさんの後書きでございますが、そこには、主人公の親友であるアンドレのモデルになった、ボーヴォワールさん の親友ザザの家庭について、述べられています。そこでは娘の義務とは自己を消し自分を犠牲にし皆に順応することだとされていましたと書いておられます。実は私もカトリックの女子校に6年間通っていましたので、当時の修道女たちから受けた厳しい教育を少し思い出しました。それは少女たちを従順な妻と働き者の母に仕上げる、そんな教育でした。しかし何より女性に対する抑圧という意味では、カトリックとは関係のないその他の多くの日本の女性たちにも深く共感するところが多い小説ではないでしょうか。つい最近の日本政府の統計でございますが、幼い子供を持って共働きをしている日本の女性たちは、同じ状況にいる男性たちよりも5倍もの家事と育児の時間に費やしているということでございます。これでは女性の政治家も女性の科学者も誕生しにくいのは当たり前です。しかし日本ではこうした状況を是正しようとすると、女性たちのキャリア支援やクォーター制度を導入しようとするとすぐに逆差別だとか、女性に下駄を履かせるのかという声が出てくるのが現実です。それはこの東京大学でも例外ではありません。そういう中で日本の女性たちは今日も毎日こまごまとした仕事のために忙しく働いています。さらに女の子たちや若い女性たちは忙しく立ち働く女性たちを見て育っていくわけです。そういう状況はまだ厳然としてあります。また女性を生きにくくさせているのは、女性が日常に交流人たちの影響だけにはとどまりません。私はメディア研究者ですが、日頃から日本のメディアにおける女性のステレオタイプ化に目に余るものがあると見ています。特に子どもたちが接するアニメやゲームなどから、
歪んだ女性像が提示される傾向がすでに始まっているのです。最近ではインスタグラムとか YouTube などによるソーシャルメディアの影響も心配されています。つい最近、Facebook 社が多くの少女たちがインスタグラムの画像を見て拒食症になってしまったり心理的なダメージを受けているということが、分かっていたにもかかわらず、Facebook 社はさらに若い女性用のアプリ開発をしていたということが分かって、それが内部告発されたばかりです。そういうニュースが飛び交う中、私はメディアの現場の記者たちなどと研究者とでグループを作ってメディア表現に多様性を持たせる、そういうイベントや啓蒙活動を行ってまいりました。女性たち、とりわけ自立した生き方を選ぼうとする女性たちにとっては、社会から期待される女の子らしい生き方と自分らしい人生の追求との2つを、なんとか無理に接ぎ木しなければならなくなる。そうすると多くの場合、女性の人生は極めて不安定なものとなり、一体これからどこに行くのかわからない不安を抱えたまま大人の女になっていかざるを得ない。女性たちにとってこのような現代社会の生きにくさこそ、ボーヴォワールが第二の性の冒頭で厳しく批判した、文明の全体が作り上げた第二の性である女、すなわちそれはオスと虚勢体の中間産物を生み出す土壌と言えるかもしれません。ボーヴォワールは現代の女たちは仕事をするオスと家事をこなし育児や介護に勤しむ虚勢体として生きると主張しましたが、近年のフランスではより男女共同参画が進んでいて、日本よりも生きやすくなっているのではないでしょうか。フランスに比べて日本ではまだまだ政治や科学や経済の分野での女性の活躍は少ないと思います。システムと生活世界の間には非常に深い溝があり、しかもこの2つは単純で対等な競合や葛藤の関係にあるのではなく、政治や経済のシステムは常に生活世界を支配している。ユルゲン・ハバマスの言葉を借りるならば、生活世界はシステムに植民地化されているという状況に置かれています。つまり女性たちは、たとえどんなに能力を磨き、キャリアを伸ばして成功したと見えても、最終的には支配下にある生活世界の中で従属的立場から抜け出せず、また大方の生き方に抗うがゆえに疲れ果て満たされることが少ない人生を送ってしまう、そんなことがよくあるように思います。こうして若い女性たちの間では女性の人生を歩む暗い予感があり、それゆえに不安に満ちている、そういう状況がある。この小説は20世紀前半の若い女たちが現代社会の矛盾に予感しながら、だからこそ友情を温め合う様子を書いています。私も自分の少女時代を思い出しながら、少しセンチメンタルにもなりました。また、この離れがたき2人にあった日本語訳者の関口先生の解説によりますと、1954年に執筆されたこの物語について、ボーヴォワールのパートナーであるサルトルが、この小説は出版には値しないと判断したそうで、刊行されずにいたということです。個人的な興味ですが、サルトルはなぜそのような判断をしたのでしょうか。サルトルはきっと、まあ、私の推測に過ぎませんけれども、若い女性たちの友情物語など、詩的なエピソードに過ぎず、一般読者はあまり興味がない、発表にするにはどれに足らない、そういう物語と思ったのかもしれません。あるいは思想家であり学者であるボーヴォワールのイメージにも合わないと思ったのかもしれません。しかし自立した女性の人生にとっては、先ほども指摘しました通り、現在から過去を振り返ったときに決して一直線の航路ではなく、不安と迷いと屈折と矛盾がつきもので、多くの場合壮大な蛇行
のストーリーがあります。これに対して、まあ、サルトルも含めて多くの男性にとっては子どもから大人は自然な延長線上にあるがゆえに若い頃の日常は振り返ってもさほど不思議にならない問題にならないと考えたのかなとも想像します。この点についてはボーヴォワールが男だけにある特権、幼い時からはっきり分かっているもの、それは人間という天職と男であるという運命がぴったり調和して矛盾していないということ。これは第二の性の第三巻の自由な女というところにありますが、こういう指摘があります。この指摘と一致しているかなと思って読みました。最後に少し私の仕事の話について述べることをお許しください。私は4月から東京大学理事副学長に任じられまして、東京大学のダイバーシティを広げる、とりわけ東京大学に女性を増やすことを一つの大きな課題として背負うことになりました。現在、東京大学総長藤井輝夫の下で、ダイバーシティ&インクルージョンを大学運営の基本方針の一つとして、女性の研究者を全体の 25% までに上げようという計画を立てています。実はこの目標はすでに数年前からあるものですが、なかなか達成しませんし、このままでは容易に実現しない見通しです。とりわけ自然科学の分野、つまり工学や物理学、情報学の分野には極端に女性の学生が少なく、したがって女性の研究者も少ないのです。また人文学の分野でも、特に今回このシンポジウムに関係する哲学の分野、ここは日本でも、そして世界でも、今日も未だに非常に男性的な分野のようです。東大でも哲学関連の分野は圧倒的に男性が多くいます。科学技術社会論の沖さやか教授は、次のような例を話しています。2011年にアメリカで行われたある調査で、1820人のさまざまな分野に所属する大学教員、研究者、大学院生に対し、あなたの分野で研究するのに必要な資質は何だと思いますかと尋ねました。すると、生まれつきの才能と答える割合の人が高い分野ほど、博士号取得者における女性およびアフリカ系アメリカ人の割合が少なかったそうです。そして、生まれつきの才能が必要という信念を表明する人が多かった分野は、理工系だと数学や物理、コンピューターサイエンス、人文社会系だと哲学だったとのことです。また、自分の分野に生まれつきの才能が必要だとみなしている研究者たちは、この分野では男性の方が女性よりも高い業績を上げるのに適しているという考えに賛同する人が多く、かつその分野が女性にとって居心地のいいものではないと捉える人も多かったのだと指摘しています。東京大学でもしばしば教員の間で優秀な学生への褒め言葉として、地頭がいいという表現が使われます。これはまさに優秀者を生まれつきの才能に結びつける言説ですが、このような言説が当たり前に使われる空間は、往々にして均質的で排他的であり、そして女性を代表とするような新しい異質なメンバーをに冷たい環境ではないでしょうか。しかしながら特定の分野に生まれつきの才能が必要という議論は虚構であり、科学の発展をむしろ妨げているというのが近年多くの研究者の見解です。再び沖先生の言葉を引用すると、中学生の2つのグループに分けて、一方は能力は生まれつきのものではなく成長するものだというメッセージを伝えながら数学の授業を行い、もう片方では通常の数学の授業を行ったところ、能力は成長すると教え込まれた方のグループにおいて、男女ともに成績が向上したとのことです。
また空間認知能力などで男女の差がたとえあったとしても、それが理工系の女性の適性という大きな括りとどのように関係するのかはほとんど実証されていないということです。そして結局皮肉なことに、数学や哲学など人類の普遍性を追求する学問の方に人口の半分の女性の参加がおぼつかないままです。現代の多くの女性たちは、女性として生きる生活世界と近代社会が成し遂げた科学、政治、経済といった男性的システムという2つの矛盾した場所の間に引き裂かれた状態に置かれて生きていることをすでにお話ししました。そういう中で、女性はどうしても能力を十分に伸ばせない不利な状況に置かれていることが多いのです。それにもかかわらず、とりわけ日本社会では、そういう女性たちを引っ張り上げ、応援して、優秀な科学者や思想家、あるいは経営者として育てようとする公正な基盤を作ろうという気配が育ちません。これは社会にとっても大きな損失だと思います。ボーヴォワールは女性という生き方を徹底的に解明した実存主義の哲学者です。ボーヴォワールのおかげで女性と哲学が結びつき、生まれながらの性と社会で構成されるジェンダーとに分けて考える第2波のフェミニズムの扉が開き、フェミニズム思想の研究が進み、さらにそれは政治学、社会学、経済学は言うに及ばず、法学、情報科学、心理学をはじめ自然科学の分野にまで強い影響を及ぼした。まさに20世紀の学問のパラダイムの転換であったとさえ言えると思います。今日はボーヴォワールの生き方や思想を追うことで、彼女のフェミニズムの功績を今一度考え、それを未来につなげていける日にしていければと思います。幸いなことに、今、フェミニズムは若い女性の間で注目を浴び、見直されているところです。日本でもそうです。これは私が若い頃にはなかった希望を持てる現象だと思います。皆様の議論をとても楽しみにしております。今日はありがとうございます。どうか活発な議論をよろしくお願いいたします。私からは以上です。林先生ありがとうございました。それではこれからのパートは吉川佳子先生に司会をお願いしたいと思います。吉川先生は愛知工業大学教授で、現代フランス文学、フェミニズム文学、ジェンダー理論がご専門です。では吉川先生、どうぞよろしくお願いします。はい、羽田先生、ご紹介ありがとうございます。で、皆様こんにちは。本日司会をさせていただきます吉川佳恵子と申します。よろしくお願いします。さて、本シンポジウムの趣旨ですけれども、シモーヌ・ド・ボーヴォワールのこれまで未発表だった自伝的作品離れがたき2人がエルヌ社から刊行されたことをめぐって、シルビー・ル・ボン・ド・ボーヴォワールさんに内容の紹介をしていただきます。またシモーヌ・ド・ボーヴォワールとその作品を現代のフェミニストたちの戦いの中に位置づけながら、登壇者を中心に幅広く議論を交わします。今回のシンポジウムはこのようにして、シモーヌ・ド・ボーヴォワールに向けられている今日の日本の眼差しを再発見、再確認する機会としたいと思います。本シンポジウムにおいては登壇者の発表の後に質疑応答がなされる予定ですが、その時広く視聴者もZoom の Q&A の機能を使って質問できますので、皆様ご利用ください。登壇者にお願いですけれども、ご発表の際には持ち時間を超えないよう、ご配慮くださいませ。では登壇者のプロフィールを簡単に述べておきます。まずシルビール・ボンド・ボーヴォワールさんは、シモーヌ・ド・ボーヴォワールの作品の著作権承継者で哲学を専門としています。シモーヌ・ド・ボーヴォワールのサルトルへの手紙やネルソン・オルグレンへの手紙、またシモーヌ・ド・ボーヴォワールとジャック・ロラン・ボスとの間で交わされた書簡など多くの書籍を出版しています。次に中村彩さんですが、彼女はリヨン第二大学文学部博士課程に在籍しておられます。専門はフランス文学、思想、フェミニズム、
特に20世紀フランスの女性作家で論文シモーヌ・ド・ボーヴォワールにおけるザザと解放の物語や協約書があります。そして井上貴子さんは独協大学名誉教授でフランスのフェミニズムを日仏比較の視点から研究しています。編著書フランス女性はなぜ結婚しないで子供を産むのかや多数の翻訳書があります。また釈藤しおりさんは東京大学東京カレッジ特任助教でおられて社会文化人類学が専門で現代日本社会におけるジェンダーと環境の問題について人と物の移動に関する長期エスノグラフィックリサーチを行っています。さらに松尾明子さんはエトセトラブックス代表で編集者でいらっしゃいます。フェミニズム専門出版社エトセトラブックスを設立しフェミマガジンエトセトラを創刊されました。フラワーデモの呼びかけ人の一人でもあります。それでは、基調講演シルビール・ボンド・ボーヴォワールさんの離れがたき二人とシモーヌ・ド・ボーヴォワールの作品こちらをよろしくお願いいたします。Je vais vous parler d'abord des Inséparables, l'œuvre inédite récemment publiée aux éditions de l'Herne, parce que c'est une bonne introduction de la littérature et aussi à la réalité de sa propre personne. Simone de Beauvoir a écrit cette nouvelle au moment où elle venait d'obtenir le prix Goncourt en 1954 pour son roman Les Mandarins. Sa rédaction l'avait occupée 4 ans et elle voulait maintenant rompre avec la fiction pour se tourner vers l'autobiographie. Or, elle écrit Les Inséparables et bien que ce récit soit parfaitement achevé, l'autrice le laisse sans titre et l'écarte sans le publier, sans le détruire non plus. Pourquoi ? Parce qu'elle souhaitait parler de soi, passer au centre de l'histoire sa grande amie de jeunesse, Elisabeth Lacoing, dite Zaza. Elle se retrouve donc à nouveau engagée dans une transposition romanesque. Zaza y devient André Galard, elle-même Sylvie Lepage, qui reste en retrait. Elle estime s'être ainsi détournée de son but en une sorte de fuite et laisse donc cet écrit dans ses tiroirs pour s'engager dans l'entreprise autobiographique qui comprend les mémoires d'une jeune fille rangée, suivie de La force de l'âge, La force des choses, de Tout compte fait en 1972. On peut aussi rattacher à ce cycle des mémoires Une mort très douce, qui a paru en 1964. Revenons aux Inséparables. Simone a 9 ans lorsqu'elle rencontre une petite fille du même âge au cours Désir, une école privée catholique, c'est Zaza. Simone est heureuse dans sa famille, entre un père qu'elle admire, une mère qu'elle aime et une sœur, sa cadette, de 2 ans. Mais Zaza lui fait vivre sa première aventure du cœur et cette révélation est un éblouissement. Avec Zaza, elle peut parler d'égal à égal. Son intelligence et sa vivacité la séduisent. Elle admire sa personnalité, ses dons, ses talents. Toutes deux deviennent et restent inséparables jusqu'à ce qu'Zaza meure brutalement à 21 ans d'une encéphalite virale. En 1929, année où Simone a conquis son émancipation et voit s'ouvrir un avenir infini, la mort sépare les inséparables. Mais Simone de Beauvoir
n'y voit pas un accident, un hasard. Elle veut nous faire comprendre dans sa nouvelle que cette mort est l'aboutissement d'un fatal engrenage. Zaza appartenait à une grande famille bourgeoise de militants catholiques. Troisième d'une fratrie de 10 enfants, elle a souffert d'indifférence relative de sa mère qu'elle adorait. On l'élève dans les principes rigides de sa classe, de sa religion, où, pour les enfants, le devoir est de se conformer au rôle que la société leur assigne. Il y a ce qui se fait et ce qui ne se fait pas. La soumission aux parents et aux traditions est de rigueur. On tolère que les filles fassent quelques années d'études supérieures, mais le destin assigné aux femmes, c'est le mariage, la maternité. Un mariage arrangé en fonction des intérêts et des préjugés du clan et non des inclinations du cœur. Zaza André, malgré son indépendance apparente, a intériorisé ces règles. Sa mère sait se faire obéir et lorsqu'à 15 ans, André s'éprend d'un cousin jugé inacceptable, c'est le premier choc. On les sépare, André souffre mais s'incline. C'est sa supériorité même qui va se retourner contre elle et contribuer à la détruire. Elle perçoit les failles de l'idéologie de son milieu. Ce qu'on dit et ce qu'on fait diffère et souvent se contredit. Les principes moraux et religieux se plient à une position sociale, à des intérêts bien terrestres. Mais elle n'ose les contester de front. Sa croyance religieuse nourrit en elle la culpabilité, son amour de la vie, ses élans intimes, ses pensées ne sont-ils pas des fautes, des péchés? Où est son devoir? Où est la volonté de Dieu? C'est alors qu'éclate le drame. Elle s'éprend d'un jeune homme normalien, Pascal Blondel, grand ami de Sylvie, personnage inspiré du philosophe Maurice Merleau-Ponty. Sylvie se réjouit de cet amour, encourage André, la soutient de sa chaude affection. Mais, outre qu'André l'a choisie elle-même, ce qui ne se fait pas, le jeune homme ne répond pas aux critères de la famille Galard, qui, pour la seconde fois, lui demande d'écraser son cœur et ses espoirs. Tourmentée, affaiblie par les déchirantes contradictions où elle se débat, André ne parvient pas à les surmonter et elle meurt. Simone n'oubliera jamais cette tragédie. Les derniers mots du père d'André, « Nous n'avons été que les instruments dans les mains de Dieu », la révolte. Je cite la fin des inséparables. Je crois obscurément qu'André était morte étouffée par cette blancheur. La blancheur, c'est le crime spiritualiste que Simone de Beauvoir dénoncera dans plusieurs œuvres. C'est le déni, la pression mortifère, la mystification qui aboutissent à un assassinat blanc invisible. Certainement, la mort de Zaza a marqué de sa lumière noire la prise de conscience par la future autrice du deuxième sexe de ce qu'est la condition féminine. Cela m'amène à vous parler directement maintenant de Simone de Beauvoir, l'autrice et la personne. Car chez elle, littérature et existence sont étroitement liées. Simone de Beauvoir est née à Paris le 9 janvier 1908 dans une famille de bonne bourgeoisie. Son enfance fut très heureuse, surtout lors des étés qu'elle passait en Limousin, au centre de la France, dans la propriété de son grand-père. De là vient son grand amour de la campagne.
La Première Guerre mondiale ruina les Beauvoir. Mais Simone voyait dans cette ruine une chance. Faute d'argent, elle échapperait au destin féminin habituel, le mariage où la femme dépend du mari. Obligée de faire des études sérieuses pour s'assurer un métier, elle gagnerait son indépendance économique, clé de toute véritable liberté. Elle reçoit une éducation catholique bourgeoise. Sa mère était très pieuse et son père, à l'inverse, libre penseur. Elle attribue à cette contradiction sa vocation d'intellectuelle. À l'adolescence, elle s'aperçoit qu'il y a une grande distance entre ce que son entourage dit et proclame et ce qu'il fait, que ce soit sur le plan moral, politique ou religieux. Cette hypocrisie, ces mensonges la scandalisent et elle commence à prendre de la distance par rapport à son milieu. Ses cahiers de jeunesse nous restituent le chemin qu'elle a parcouru de 16 à 20 ans pour s'émanciper des préjugés, des idées toutes faites, des conventions étouffantes, des soi-disant convenances dont elle ne comprend pas le sens. Elle a mené un combat véritablement philosophique, de contestation radicale. Ce furent des années douloureuses, car son attitude critique suscita des conflits avec ses parents, ce dont elle souffrit. À l'âge de 14 ans, elle perd sa foi religieuse et doit le dissimuler à tous. C'est à 15 ans que sa vocation d'écrivain se décide. Pendant ces années, elle mène des études très brillantes à la Sorbonne, passant en surdouée à la fois des examens de mathématiques, de lettres et de philosophie. La dernière année, en 1929, alors qu'elle s'est recréée elle-même, qu'elle a accompli par elle-même, dans la solitude, son affranchissement intellectuel et son émancipation morale, elle rencontre Jean-Paul Sartre, son double, son jumeau. Il s'engage librement dans un mariage sans mariage, une union dont ils inventent les règles, irréductibles au modèle habituel, qu'elle qualifiera de fraternité absolue et qui est indissociable de leur double vocation d'écrivain. Cette existence duelle durera 51 ans jusqu'à la mort de Sartre. Pendant 10 ans, Simone, que ses amis surnomment le castor, se consacre à deux fins essentielles, vivre et écrire. Exceptionnellement douée pour le bonheur, selon son expression, elle le poursuit sous toutes ses formes. Elle et Sartre ont été nommés professeurs de philosophie en province et leurs moyens financiers sont limités. Ils s'arrangent tout de même pour voyager dans toute l'Europe. D'autre part, c'est une infatigable et intrépide marcheuse et seule, elle s'évade souvent pour parcourir sa Côte, sa chère Provence ou quelque autre région de France. Simultanément, elle ne cesse d'écrire plusieurs romans qui restent inédits. Cet âge d'or prend fin avec la déclaration de guerre en 1939. L'invasion de la France par les nazis hitlériens, les misères et la pénurie de 5 années d'occupation, les déportations, les combats de la résistance, les tortures et les exécutions, tout cela change radicalement et à jamais le regard de Simone de Beauvoir sur le monde. C'en est fini de l'insouciance, de l'individualisme apolitique. L'histoire a fait irruption dans sa vie, avec sa violence, ses horreurs. Elle comprend que nous ne pouvons pas nous en désintéresser. Il faut choisir, il faut s'engager. En France, à partir de 1945, Simone de Beauvoir représente à la fois la littérature engagée
et la philosophie qu'on a appelée l'existentialisme. Elle publie son premier roman, L'Invité, suivi du Sang des autres et de Tous les hommes sont mortels. Elle fonde avec Sartre la célèbre revue Les Temps modernes. Tous deux sont brusquement projetés sous les feux de la célébrité, traqués par les journalistes. On les confond avec la faune de Saint-Germain-des-Prés, qui n'a évidemment pas lu une ligne de L'être et le néant, le traité où Sartre développe sa pensée. C'est une philosophie qui refuse les deux courants classiques de l'idéalisme et du réalisme. La fameuse formule « l'existence précède l'essence » implique la fondamentale liberté de l'homme dans une perspective résolument athée. Simone de Beauvoir n'a jamais voulu séparer littérature et philosophie. Partout, elle poursuit un effort de démystification. Selon elle, le travail essentiel du philosophe. D'une part, ses romans sont métaphysiques, ce qui signifie qu'elle y incarne concrètement certains aspects de la condition humaine. D'autre part, elle publie des essais, dont le plus célèbre est Le deuxième sexe, paru en 1949. Il a fait de Simone de Beauvoir la théoricienne du féminisme. Mondialement connue, il ne cesse aujourd'hui d'être traduit en de nouvelles langues. Et centré sur la phrase « On ne naît pas femme, on le devient ». Un écho de « L'existence précède l'essence ». Thèse principale. L'éternel féminin, la féminité, est un mythe toxique. Il n'existe pas d'essence féminine, de nature prédéterminée qui dicterait ce que doit être l'existence d'un être humain né femme. Les femmes ne subissent pas un destin, mais une situation. Certes, il existe des hommes et des femmes. Cependant, leurs différences n'ont pas pour origine la nature, mais la culture. La fameuse féminité n'est nullement un produit naturel. C'est une élaboration culturelle instituée à partir de certaines données physiologiques, ce qu'on appelle aujourd'hui le genre. Parce que cette vérité a été occultée, la moitié de l'humanité, depuis des millénaires, est opprimée. Cette démystification doit déboucher sur une libération. Le deuxième sexe est un essai théorique, philosophique, mais il démontre avec éclat que la pensée peut être action. Combien de femmes ont remercié son auteur d'avoir changé leur vie, de les avoir sauvées. Je tiens à insister sur la portée universelle de l'ouvrage, car s'il est en premier lieu un appel à la libération des femmes, il appelle aussi à celle des hommes, tout autant qu'elles prisonniers des stéréotypes qu'ils n'ont pas choisis et dont ils sont inconscients. Ces thèses restent encore aujourd'hui dérangeantes pour beaucoup. On en voit pourtant l'actualité brûlante en 2021, après le séisme de MeToo, après l'augmentation des violences féminicides, après le recul mondial du statut des femmes dû à la pandémie du Covid. La misogynie, le sexisme, le machisme se porte toujours bien. D'après les informations que j'ai eues, au Japon, tous ne considèrent pas encore les femmes comme des êtres humains à part entière. Et beaucoup de drames en découlent. J'ai été très frappée par la série « La maison de la rue en pente »
de Yukihiro Morigaki. L'héroïne Risako peine à se faire reconnaître. Elle est timide, dépendante. Mais la jeune juge, qui exerce pourtant un métier, se heurte également aux stéréotypes ancrés dans l'esprit de son jeune mari. Toutes deux, comme Zaza, on les empêche d'être elles-mêmes. On leur impose un carcan. On ne respecte pas vraiment leur choix. Il m'est impossible d'évoquer ici toute la richesse de la vie de Simone de Beauvoir. Elle a beaucoup voyagé. Désormais, elle n'est plus dupe du pittoresque qui masque et rend tolérable l'intolérable. On peut le constater dans les reportages critiques inspirés par ses séjours aux États-Unis et en Chine. L'Amérique au jour le jour et la longue marche. Elle et Sartre sont invités à des voyages semi-officiels en Chine, au Brésil, à Cuba, en URSS, en Égypte, Israël. Je n'oublie pas le Japon, où ils ont été magnifiquement reçus en 1966. Ils y ont donné des conférences dans plusieurs universités. Leur ami et interprète, Tomiko Asabuki, a publié une relation de ce séjour. En France, elle soutient le mouvement étudiant de mai 68. À partir de 1971, elle travaille aux côtés du mouvement de libération des femmes. Elle participe aux grandes manifestations féministes. Dans sa vie privée, Simone de Beauvoir attachait une valeur infinie à l'amour, à la tendresse, à l'amitié, à l'intimité. Sans eux, pas de bonheur tel qu'elle le concevait. On sait qu'elle connut plusieurs liaisons amoureuses. J'en évoquerai une. Au cours de son long voyage aux États-Unis en 1947, elle donne une série de conférences sur l'existentialisme. Quand elle passe à Chicago, elle rencontre le romancier Nelson Algren et ils vivent un amour passionné. Il lui demande de l'épouser. Il ne peut en être question et Algren, ne supportant pas les séparations, tout en s'aimant toujours, il se quitte. J'ai traduit de l'anglais en 1997 sous le titre « Un amour transatlantique » les 304 lettres que Simone lui a adressées. Outre un magnifique recueil de lettres d'amour, c'est une chronique palpitante et divertissante de la vie intellectuelle en France entre 1947 et 1963. Car Simone de Beauvoir est une immense épistolière. J'ai déposé à la Bibliothèque nationale de France le courrier considérable qu'elle entretint avec ses lecteurs. Littérairement, elle est revenue au roman avec les belles images, La femme rompue, puis à l'essai avec La vieillesse en 1970, sorte de symétrique du deuxième sexe, où elle poursuit son œuvre de démystification à propos d'un autre sujet tabou, la vieillesse. Là encore, il y a disparité entre nature et culture. Si le passage du temps, le vieillissement proprement dit, est une donnée inéluctable de l'humanité, c'est l'organisation sociale qui est responsable de la façon dont il est vécu par les individus, avec de scandaleuses inégalités. Simone de Beauvoir s'indigne qu'on jette les vieux travailleurs une fois qu'ils sont devenus inutiles à la société. Elle a participé à un film sur ce thème, Au pays de la vieillesse, en 1974. Je sais qu'elle a été très émue en voyant la ballade de Narayama de Shohei Imamura. Après la mort de Sartre, en 1980, elle écrit La cérémonie des adieux, puis elle publie les lettres qu'elle a reçues de lui, les lettres au castor. Jusqu'à la fin, elle est restée active, intéressée par les autres et par le monde. Son enterrement, le 19 avril 1986,
au long des rues de Montparnasse, suivie par des milliers de personnes, fut une manifestation spontanée, chaleureuse. Elle repose dans la même tombe que Sartre, qui ne cesse d'être visitée, couverte de fleurs, de bougies, de petits mots de reconnaissance. Je ne peux éviter maintenant de parler un peu de moi. J'ai vécu 26 ans à ses côtés. Nous étions amis, malgré la différence d'âge qui entre nous n'importait pas. Il se trouve que de profondes affinités nous liaient. Je l'aimais, je l'admirais. Partager sa vie fut un bonheur. Sa gaieté, sa beauté, son charme transfigurait la vie. Elle m'a fait connaître Sartre, tous ses amis, et j'ai participé aux événements privés et publics de cette longue période. Tous les étés, nous partions, elle et moi, pour de longs voyages en des pays que nous parcourions en voiture. Je conduisais, elle combinait les itinéraires. Ensuite, nous descendions à Rome retrouver Sartre. Elle m'a adoptée en 1981, parce que c'était le seul moyen de me donner des droits sur son œuvre dont elle souhaitait que j'assure la gestion. Mettre en ordre ses archives, publier des inédits, toucher ses lettres et ses manuscrits maintient entre elle et moi un lien vivant, concret. C'est l'ultime cadeau qu'elle m'ait fait. À ce contact, mon admiration pour elle ne fait que s'approfondir. Pour son honnêteté intellectuelle, son courage, sa générosité. J'ai traduit ses lettres à Nelson Agré, publié ses lettres à Sartre et sa correspondance croisée avec Jacques-Laurent Bost, ses cahiers de jeunesse et enfin les Inséparables. En 2018, j'ai participé à l'édition de ses mémoires dans la prestigieuse bibliothèque de la Pléiade aux éditions Gallimard, qui rassemble les plus grands écrivains français et étrangers. J'ai rédigé le texte de l'album qui l'accompagne. C'est une biographie illustrée. Je prépare d'autres éditions. À l'occasion de son centenaire en 2008, un prix Simone de Beauvoir pour la liberté des femmes a été fondé. Il est décerné chaque année en janvier, le jour de sa naissance. Je le préside. En 2000, une place Sartre-Beauvoir a été baptisée à Saint-Germain-des-Prés. Et en 2007, le 36e pont de Paris a été nommé pour la première fois du nom d'une femme, celui de Simone de Beauvoir. Enfin, cette année, en 2021, un timbre postal national a été émis en son honneur. Pour conclure, je dirais que le rayonnement toujours actuel de Simone de Beauvoir tient à l'interférence étroite entre sa personne et son œuvre. Elle a voulu penser sa vie et vivre sa pensée. À cela tient sans doute le caractère unique du ton beauvoirien. Elle a une façon de parler d'elle qui est une façon de parler des autres. C'est pourquoi aujourd'hui, le dialogue vivant qu'elle a su établir avec son public n'est pas brisé. Merci. On peut peut-être maintenant montrer le timbre.
はい、では、シルビール・ボンド・ボーヴォワールさん、ありがとうございました。大変豊饒な内容の基調講演であったと思います。日本の現状にも言及してくださいました。プログラムは第1部、ボーヴォワールとその著作に移ります。中村彩さん、ザザの物語と女性解放、離れがたき2人とシモーヌ・ド・ボーヴォワールのいくつかの作品をめぐってお願いします。はい、ありがとうございます。まず画面を共有させていただきます。はい、タイトルがちょっと、ちょっとだけ違うんですけれども、本日、このイベントに参加させていただけることを大変嬉しく思っております。どうぞよろしくお願いします。ボーヴォワールにおける小説へのためらい、離れがたき二人をめぐってという、ことで発表させていただきます。はい、私は初めてボーヴォワールの回想録、娘時代を読んだとき、最後のページで衝撃を受けました。このテクストをよく読むと、主人公の友人であるザザの死というのは予告されてはいるんですけれども、そのザザがあっけなく死んでしまったことに驚き、そしてそれについてボーヴォワールが、ザザの死の代償として私は自分の自由を勝ち得たのだと、私は長い間そう信じていたと書いていることにも驚きました。ザザの話はあまりに悲劇的で、私はザザの家族に怒りを感じましたし、また当時のブルジョア人の規範に疑問を持ちもしました。それと同時にこの話はどこかよくできすぎているようにも思われて、特に最後の数ページはそれまでの全体として冷静に語られてきたボーヴォワールの物語と比べて劇的すぎるんではないかというふうにも思われて不思議な印象を受けました。その後私はこのザザについて、そしてボーヴォワールがいかに自由を得たかについてもう少し知りたいと思い、ザザをめぐる他のボーヴォワールの著作を読み比べてきました。今回はそのザザをめぐる作品群に新たに離れがたき2人という中編小説が加わったということですので、この小説については今ご紹介もありましたけれども、私からは少し違う観点からお話しさせていただきたいと思います。1954年に書かれて、離れがたき2人として昨年、刊行されたこの小説について、ボーヴォワールは、回想録の3巻目ある戦後で次のように述べています。私はまた書き始めたがキノリウスだった。当時私の、心を引くただ一つの計画は自分の幼児と青春時代を蘇らせることだった。けれど私は単刀直入にそれをやる勇気がなかった。私は遥か昔の試みに戻ってザザの死をテーマにした長い物語に取り掛かった。 2,3 ヶ月経ってそれをサルトルに見せると彼は首をひねった。私も全く同感だった。この物語は無意味に思えたし面白くなかった。結局ボーヴォワールがこの作品を出版することはありませんでした。なぜでしょうか。サルトルが首をひねったからでしょうか。でも1954年レマンダランを書き終えて作家としても成熟しつつあったボーヴォワールがサルトルに多少のことを言われただけで出版を取りやめるともあまり思われません。またこれはボーヴォワールの若い頃の作品と違って未完なわけでもありません。それでも彼女はこれを出版しようとは思わなかったわけです。一方でその4年後の58年に刊行された回想録の1作目娘時代でボーヴォワールは離れがたき2人で語られている内容をほとんど全て取り入れながらザザの物語を再構成しています。この娘時代については次のように書いています。ザザの手紙とノートを読み返しながら私は数日の間再びその中に没入した。するとまるでザザがもう一度死んだような気持ちになった。それっきり彼女は再び私の夢に出てこなくなった。概して私の幼少時代青春時代の物語は一旦刊行され読まれた後は私からすっかり離れてしまった。すなわちこの娘時代の刊行をもってザザの物語は彼女の中で過去のものとなった。今までの葛藤が清算されたと言っています。実際にボーヴォワールがこれ以降ザザの死について書くことはもうありません。これが意味するのはボーヴォワールにとって、小説フィクションではうまく語れなかったザザの物語が回想録として語ることでようやく納得のいく形で語れたということです。しかしなぜ小説ではなく回想録として書く必要があったのか、この問題についてザザをめぐるボーヴォワールの他のテクストも参照しつつ考えてみたいと思います。ボーヴォワールは1929年のにザザが死んでから何度もザザの物語を書こうと試みています。
最初は1930年代前半のいくつかの未完の作品において、で次にボーヴォワールが30年代後半に書いて出版社に送ったものの、晩年まで出版されることのなかった青春の挫折という短編小説集において、それから54年の小説レマンダランの削除された一節において、彼女は同じ物語を何度も語り直しています。ダザの死というボーヴァールの人生における衝撃的な出来事こそが、彼女が文学的創作へと向かう一つの動機だったとすら、言えるかもしれません。とはいうものの、ボーヴァールの文学への関心、あるいは作品を残したいという彼女の野心自体は、ダザの死とは無関係に、ザザが死ぬ前からずっとあったものです。で、このことは彼女の学生時代の日記、青春ノートを読むと明らかです。むしろ作家になると決めた若い頃のボーヴァールが、文学作品として結晶化させるのにちょうどいい、ある意味都合のいい出来事として、ザザの死を利用しているということもできますし、彼女自身もそのことについて、回想録の第2巻「女盛り」で振り返っています。いわく、1930年代前半に取り掛かったけれども未完に終わったとある小説において、彼女はプレリアンヌ夫人という人物とジュヌビエールという2人の女性人物を作り上げたんですが、引用します。しかしこれだけでは小説の筋を組むのに十分でなかった。その他、私は世界の厚さというものを出すためにはいくつかの物語を一緒に織り込む方がいいと考えた。私の過去にザザの死という悲劇的でロマネスクな物語があった。それで私はそれを語ることに着手した。私はザザを良識的な一人のブルジョワと結婚させ、アンヌと名付けた。このように自分の作品一つ一つの生成過程について非常にプラグマティックな仕方で説明をしていくというのは、ボーヴァールの回想力の一つの特徴なんですけれども、ここで彼女はザザの悲劇的でロマネスクな物語を、何らかの心理的な要求に突き動かされて書いたというよりは、小説の筋を仕組むというプラクティカルな目的で書いたということを述べているように思われます。しかし同時に、ボーヴォワールはこのように友人の死という出来事を作品で利用すること、さらにそれによってその死を美化してしまうことに対し、ある種のためらいを感じていたということが、青春の挫折に収められている4つ目の短編小説アンヌを通して言い表されています。これもザザの死を書いた物語で、ザザはここでアンヌと名付けられていまして、その友人のシャンタルが、アンヌが思いを寄せている青年パスカルと結婚できるよう奔走する姿が描かれます。これはボーヴォワールがザザを助けようとした、あるいは離れがたき2人のシルビーが友人アンドレのために奔走したのと同様です。しかし同時に、友人を助けようとするシャンタルの思いにはあちこちに利己的な考え、後のボーヴォワールやサルトルが、自己欺瞞と呼ぶようなものが見え隠れしています。つまりシャンタルには友人のためではなく自分の利益を考えて行動している節があるということです。その彼女の偽善と自己欺瞞が最も鮮明になるのは、この短編の最後のアンヌが死んだ後でシャンタルの視点から語られた次の一節においてです。下線部のみ読みます。彼女、これはアンヌですが、アンヌをもう一度生かすことができたらどんなにいいだろう。本当のありのままの彼女を見せるには一冊の本を費やさなければならない。率直な笑いと燃える心を持った美しく澄んだ神秘的なヒロイン。彼女、これはシャンタルですが、の行動は失敗し、未来は彼女の命令に従わなかった。しかしその代わりに一つの過去が彼女に与えられたのだ。彼女一人の所有でしかないもの、人から妬まれるものを、この美しく悲劇的な物語が彼女の人生に永遠に重くのしかかるだろう。もしかしたらいつの日かこの苦しい体験を成長な美しい文学作品にすることができるかもしれない。ここでシャンタルはアンヌの死を悲しむのをすぐにやめています。で、もともと文学好きの彼女は、これは自分が美しく悲劇的な物語、成長な美しい文学作品になし得る豊かな体験になると結論付けるのです。アンヌを、パスカルとの結婚に導くための自分の行動は友人のためのものだと自分に言い聞かせつつも、それが失敗に終わり友人が死んでしまうや否や、それを利用しようとするシャンタルの偽善、自己欺瞞がここで垣間見えます。つまりこのボーヴォワールの短編小説自体はザザの死について書いたものですが、それと同時にその出来事を作品化し美化し、ザザを裏切ると同時に自分の利益としてしまうこと、その問題を意識し内省し自己批判した作品、つまりある種の小説へのためらいが表明された小説であるというふうに言えると思います。さらに考慮しなければならないのは、実際にはザザの死の直前の時期のボーヴォワールとザザの関係は少し疎遠になっていた可能性があるということです。
ダダが悲劇的な死を遂げるのは1929年の11月のことですが、ボーヴァールは同じ年の夏にサルトルと決定的な出会いを果たしています。そしてその後数ヶ月のボーヴァールの最大の関心事はおそらくサルトルおよび彼と共に始まった知的な冒険でした。そのことは彼女の当時の日記を読むと分かります。それが故にこの時期おそらく彼女はザダを少し放置しがちになっていた。しかもその間自分は、恋愛を終わって我を忘れるような女にはなりたくないと思っていたにもかかわらず、サルトルに恋しているだけのつまらない女になり下がっていたとボーヴァールはおそらく思っていて、それに対して後までずっと罪悪感を抱いていたと思われます。これをボーヴァールは回想録では語りませんが、青春の挫折でこれもまたシャンタルの口を借りて言い表しています。次の一節で新しくできた恋人ポール・バロンに夢中のシャンタルは自分がアンヌに対し疎遠になったことを認めています。引用します。シャンタルはあまりともアンヌに会わなくなったが別に気にならなかった。彼女はほとんどしょっちゅうパリにいたのだが、ポール・バロンとの付き合いで全然暇がなかった。彼が要求がましいというわけではなかったが、シャンタルは彼にとって欠くことのできない存在になりたかった。彼女は彼の好きなスポーツを習い、彼とダンスするためダンスのレッスンに通った。彼に政治的な意見を聞いてもらえるように新聞をサボり読んだ。大仕事だった。アンヌは気を悪くしなかった。時とすると彼女からので手紙や電話には性急な口調がありはしたが、いつもシャンタルの言い訳を誠実な優しさで聞き入れてくれた。私が必要ならすぐ駆けつけてあげるってことは彼女は知っているわ、とシャンタルは自分に言うのだった。シャンタルは友人アンヌに時間を割かなかったことをこのように正当化しているのですが、この人物の自己欺瞞的態度を暴いていくこの小説の語りは、他ならぬボーヴァール自身の罪悪感を表していると考えられます。こうした事情を踏まえると、ザダとの関係を小説にすること、それにより実際にはそれなりの複雑さを持っていたはずのザザとの関係のさまざまな側面を捉えきれないままに美化してしまうことに対して作者にためらいがあったことは想像に難くありません。そこで考えられた一つの解決策が小説ではなく回想録というジャンルへの転換だったのではないでしょうか。離れがたき二人と回想録娘時代を比べると、実はザザに関して語られているエピソード自体はほとんど同じものであることがわかります。ただし娘時代は回想録なので、当然ながらザザに関係のない他のいろいろなエピソードが含まれています。ザザの物語は他のエピソードとのつながりにおいて語られていて、それが故に娘時代のザザはより現実のレベルに引き下ろされた地に足のついた人物、まあ、ロマネスクではあるんですけれども、同時に歴史に根付いた存在として描かれていると言えます。離れがたき二人にはない数多くの他のエピソードとして挙げられるのは、例えば小説作品では登場しないボーヴァールとザザと同年代で共通の友人だったステファ・アブディコヴィッチをめぐるエピソードです。このウクライナ出身のステファはザザの家で夏のバカンスの間子どもたちの家庭教師をしていた人物で、そこでボーヴァールと意気投合し生涯にわたり友人であった人です。で、当時は若い修道女のように禁欲的だったというザザとシモーヌと違って、ステファは優雅でコケットで、男子学生と遊ぶためだけにいつも図書館に来ているような奔放な娘でした。そんな彼女にボーヴァールは一時期魅了されていて、ステファがザザの母親に文句を言われた時などは彼女と2人でザザとの一家とその友人たちを散々こき下ろして鬱憤を晴らしたりもしています。このようにザザとシモーヌの間に入ってくる第三の娘の存在は、この回想録においてザザとシモーヌの関係を相対化する役割を果たしています。離れがたき二人ではシルビーとアンドレ、つまりシモーヌとザザの物語のみに焦点が当たるので、ステファンのような他の友人たちの存在は基本的に排されていますが、これに対し回想録ではこの他にも男女問わずボーヴァールの数多くの友人の存在が明らかにされ、ザザは、最初から特権的な存在ではあるものの、たくさんいる友人の一人として相対化されてもいます。で、今説明したような小説と自伝の違いについてボーヴァールは1966年に来日した際に京都で行った、私の作家体験という講演で理論的に説明しています。小説では人は創造的世界を選択したのですから、現実世界のあらゆるクズや偶発時からは解放されます。ところで人生にはそうした無意味偶発時の部分が存在します。もし私がそれらをあまりに徹底的に排除しますと、それは現実とはかなりかけ離れた関係しか持たないもの、現実を裏切るものとなってしまうでしょう。小説の中では一つのエピソード、一つのディテールさえもが
現れるやいなや直ちに必然的な意味をし位置を占めます。ところが実人生では意味のないあるいは少なくとも必要でない事柄がたくさん起こります。さらにボーヴォワールは、この後で次のようにも述べています。私は私が自伝を書くようになったのは小説への不満についての自分の熟慮によってであることを知っています。私は世界を小説の場合のように歪曲された方向であまりにも作り上げられた筋、あまりにも意味のあるエピソードを通してしか表現できないことに苛立たしさを感じていたのです。それで私は小説の中でこのように偶発字や事実性を排除する代わりにその逆のやり方、つまり偶発字や事実性に力点を置くやり方があると考えたのです。ここで彼女は自伝と小説の一般的な違いについて話しているのですが、ここで言われていることはまさしくザザの物語に当てはまるのではないでしょうか。つまりボーヴォワールはザザの物語をあまりにも作り上げられた筋、あまりにも意味のあるエピソードによってのみ語ることでかえって歪曲されてしまう、それを嫌った、その完璧な物語を崩すべく偶発字や事実性、例えばステファのような存在を入れることができる自伝へと向かったと考えられます。娘時代と離れがたき2人のザザ像の違いについてもう1点付け加えると、回想録では特に本の末尾に近づくにつれてザザの手紙の引用が非常に長く多くなっていきますが、この引用の多さもまたザザというあまりにロマネスクな人物を実在の人物へと引き戻す効果をもたらしていると考えられます。実際にザザから受け取った手紙、その一部は離れがたき2人に掲載されていますけれども、その手紙を通してザザ自身に語らせることによりリアルな人物、実在した人物としての彼女の姿を示していると思われます。しかしだからといってザザの物語があらゆる神話か美化から免れるわけではもちろんないでしょう。むしろそれは悲劇的で感動的な物語だからこそボーヴォワール自身を規範への反抗と導き、さらに、読者の心をも動かし解放へと向かわせる力を持っていると言えます。しかし同時に回想録ではザザをロマネスクな人物にとどめないための工夫が凝らされていて、それにより実在した人物としてのザザを描くということとのバランスをとっていると考えられます。このようにしてザザをテクスト上で蘇らせたいというボーヴォワールの欲望と、それに伴う小説へのためらいは、回想録というジャンルを見出したことで突破口を開かれることとなります。その途上で書かれたのが離れがたき2人と言えます。ザザの人物像を見事に蘇らせているこの小説は作品として完成されていますが、少しうがった見方をすると、それを刊行してしまうということはおそらくこの友人の物語を小説化したくないがゆえにこれを刊行しなかった著者の意思、そのためらいの部分を、裏切っていると言えるかもしれません。しかしザザをめぐる他の作品と複合的に読み比べることによって2人の関係のまた別の側面、ボーヴォワール自身の感情の複雑さがさらに立体的に浮かび上がってくるとも言えます。すなわち離れがたきの2人の刊行は同時に、娘時代をあるいは青春の挫折を、あるいは日記、青春ノートを読むように、あるいは読み直すようにという誘いであると、そのように捉えるべきではないでしょうか。ご清聴ありがとうございました。はい、どうもありがとうございました。それでは続いて井上貴子さんに、人はフェミニストとして生まれるのではない、そうなるのだ。娘時代、ある女の回想、第二の性、モスクワの誤解をめぐってをお願いいたします。ご紹介ありがとうございます。井上貴子です。画面の共有をさせていただきます。うまくいきましたでしょうか。オンラインのセミナーで話すのは初めてでドキドキしています。今日の開催のためにご尽力くださった皆様に心よりお礼を申し上げます。今日はフェミニストであるとはどういうことなのか、そして人がフェミニストになるのに、私の場合ボーヴォワールの作品と出会ったことによってどんな影響を受けたかについてお話ししたいと思います。私が初めて読んだボーヴォワールの作品は1961年に翻訳された娘時代でした。本との出会い、本が与える影響は読者が置かれている状況との関わりがとても大きいと思いますが、娘時代を読んだ時、私は瀬戸内海に面した地方の県立高校から東大に入学して下宿暮らしをしていました。親元を離れて自由を謳歌していたと言いたいところですが、実際にはもやもやした
居心地の悪さ、漠然とした不安に苦しめられていました。数年前に東大入学式での上野千鶴子さんの祝辞が話題になりましたが、その中で女子学生から聞いた話として、他大学生との合コンで、君どこの大学と聞かれたら、東京の大学と答える。なぜかといえば、東大といえば惹かれるからという一節がありました。これはまさに私が経験したことでした。今も60年前と全く同じだということに驚くと同時に、表面的には女性活躍とか言っていても、女性に求められる価値は根本的には変わっていないということを再認識させられました。男性の価値と成績の良さは一致しているのに、女性の場合にはねじれがある。女の子に期待される可愛いという価値、愛され守ってもらえる価値には、相手を絶対に脅かさないという保証が含まれている。だから女子は自分が成績がいいことや東大生であることを隠そうとするのです。娘時代の中でシモール・ド・ボーヴォワールは10歳の頃に父親が破産して、お前たちお嫁に行かないんだよ。持参金がないから働かなくてはならないんだと言われて、教職に就く道を選んだこと。けれども、彼らが属していた階層、ブルジョア階級では、娘が大学教育を受けることは馬鹿げているとされ、職業を持つことは下の階級に落ちることだと思われていたと書いています。父親は自分の破産が原因であるだけに、余計に娘がブルジョアの伝統的道徳を裏切り、女としての生き方に反することになるかもしれないという考えに苛立っていました。さらに、シモーヌが通っていたカトリックの学校の先生たちにとって、宗教教育のないリセ国立高校は、娼婦の家とほぼ同じだったこと。こうしてシモーヌは四面楚歌の状態に追い込まれて、自分のどこがいけないのか分からず、心の中で恨んでいたと記しています。そして、経済的な自立の道を選んだことで、妻になり母になることが運命づけられていた道徳秩序から脱出して、自由へと向かう自分と、保守的秩序の中で息を引き取ったザザを対照的に描いたのです。娘時代を読んだことで、私は自分が感じていた居心地の悪さや不安の正体は、当時の、そして現在も女性を支配している女らしさという規範なのだということに気づくことができました。私たち女性が勉強して経済的に自立したいという気持ちを貫き、世間の規範に縛られずに生きていくためには、男性よりも一層必要に戦い続けなければならないのだという覚悟のようなものを教えられたのです。当時は就職するにしても、内定の段階で結婚したら退職するという誓約書にサインを求められた時代でした。とりあえず大学院に進学することにしたのですが、面接試験で教授から女性に大学での就職先はないとはっきり宣告されたのを覚えています。ですが、ともかくそれはおかしい。おかしいのは私ではなく、社会の方だと気づくことができました。これが私のフェミニズムの第一歩だったと思います。とは言っても、フェミニズムという言葉は当時まだ使われていませんでしたし、それに気づいたのはずっと後になって、朝日ジャーナルに載っていた第二の性から25年後の視点というインタビューで、ボーヴォワールが支配されている人々はまず最初に自分たちが支配されていることに気づく必要がある。次にその支配を変えていく自らの力を信じる必要があると述べているのを読んだときでした。フェミニズムの定義は多様ですが、私にとってフェミニズムとは、女性であることが理由で抑圧されていることに気づくこと、そしてその抑圧から自分を解放するために努力する勇気を持つことと言えると思います。これは現代の MeToo 運動とも通じていると思います。日本でのボーヴォワールの紹介は戦後間もない頃から始められていて、1952年には小説招かれた女、翌
1953年には第二の性、そしてフランスで最も権威のある文学賞の一つゴンクール賞を受賞したレ・マンダランも1956年に翻訳されていましたけれども、私はかなり遅れていて第二の性を読んだのは娘時代を読んだ後です。第二の性は当時の私には難しくて全体を理解できたとは言えませんが、あの有名な一節、人は女に生まれない、女になるのだは印象的でした。この言葉は原書では第二巻体験の初めに記されているのですが、当時出ていた新潮文庫の生島役では一巻目の女はこうして作られるの冒頭に置かれていました。人は女に生まれない、女になるのだのすぐ後には、社会において人間のメス、つまり女が取っている形態を定めているのは生理的宿命、心理的宿命、経済的宿命のどれでもない、そうではなくて文明全体が男と虚勢者の中間物、つまり女と呼ばれるものを作り上げるのだと書かれています。つまり女は文明全体によって作られた、社会的文化的に作られたということです。ここでの女は現在の用語で言えばジェンダーとしての女と言えるでしょう。ボーヴォワールはもう古いという人がいますが、もしそうだとすれば、それはこの人は女に生まれるのではない、女になるのだという言葉のおかげで、今では多くの人がボーヴォワールを引き合いに出すまでもなく、女とは社会的に構築されたものであり、永遠の女性性というようなものは存在しないということを知っているからだと言えるといいのですが、実際には女性差別を認めたくないだけのように思えて残念です。また、第二の性を読まないでこの言葉だけを聞いて、女は生物学的条件によって規定されていない、女は自由に好きなものになれるという意味に誤解している方も多いように思います。これは二重に間違っています。第一にボーヴォワールは女性の生物学的条件を否定していません。それは生物学的条件の章を見れば明らかです。第二の間違いは女は自由に好きなものになれるという点です。確かにボーヴォワールは女の本質とか運命といったものはないと言っていますけれども、それは女が何にも規定されず全く自由な存在であるという意味ではありません。女は文明全体によって第二の性にされているのです。女性も男性と同じく人間として自立した自由な存在であるにもかかわらず、第二の性であることを強いられている。女のドラマとは常に自分を本質的なものとして主張しようとする主体の基本的な要求と、女を非本質的なものにしようとする状況の要請との間で繰り広げられる葛藤なのです。また、第一の生物学的条件を否定したという誤解と連動して、ボーヴォワールは母性を否定したという人もいますが、これも違っていると思います。ボーヴォワールが否定したのは産む性であることを強制されることであって、母性そのものではありません。女性イコール母性という発想こそは拡張性の思考です。ボーヴォワールは例えば母親の章で子供を産むこと、それは一つのアンガージマンであると記しています。母親になることは一つの自由な選択に基づく行為であるべきだというのです。今日の言葉で言えば、リプロダクティブヘルスライツの確立です。産む時期や子供の数を自らの人生設計に従って決定し、そのための情報と手段を売るという基本的権利の要求です。ボーヴォワールが望んだのは、女性たちが経済的にも精神的にも身体的にも自立して、親になるという選択に責任を持つことができる状況だと思います。それでは一体いつから女は第二の性にされてきたのでしょうか。第二の性の序文でボーヴォワールは、女はその生理的な構造によって女である、そして歴史が遡れる限り昔も女は常の男に従属していたと記しています。また第二部歴史は、
この世界は常に男のものであったで始まっていて、この表現は第二の性の中で何度も繰り返されています。第二の性は単に女も男と同じように主体であり自由であると言っているのではなく、女の状況と男の状況には序列がある。言い換えれば、女の自由は制限されている。女は歴史の初めから他者であると言っているのです。今現代の日本で第二の性から学ぶことは、この女は他者であるという状況がいかに根強いものであるかを肝に銘じることにあると思います。男性による女性支配が終わり、平等は達成されたという神話、実際には男女平等は実現していないにもかかわらず、女性はもう十分に解放された、女性の方が強いですよといった言説に惑わされることなく、自由に向けての歩みを止めないこと、男女平等は実現していないばかりか、生活習慣や意識の中で後退現象が進んでいることは、家事の負担、男女の給与格差、DV やレイプなどの暴力、意思決定過程における女性の少なさなど、どれを見ても明らかです。最後にモスクワの誤解についても少し触れさせてください。この中編小説が執筆されたのは1967年ですが、執筆からすでに半世紀以上も過ぎているにもかかわらず、みずみずしい魅力を保っている隠れた佳作です。一度1992年にリール大学の研究誌に掲載されましたが、一般の読者の目に触れる機会は限られていました。2013年にレザーセパハブル、離れがたき2人と同じベルヌ社から単行本として出版されたとき、私はこれを読んですぐに日本語訳を出してくれる出版社を探しましたが、当時日本ではボーヴォワールの名前さえ知らない人が増えていて、採算が取れないという理由で引き受けてもらえず、ようやく5年後の2018年に刊行することができました。モスクワの誤解は、元高校教師でパリに住む初老のカップルが、夫の先妻との娘が住むモスクワを訪れた旅を舞台にした夫婦の危機と和解の物語です。この作品の底に流れているのは、作者との意思疎通の問題、ごめんなさい、他者との意思疎通の問題ですが、老いの問題も重要なテーマになっています。過去への後悔や老いへの不安、若さへの嫉妬が鮮明に描かれていて身につまされます。結局、夫婦の誤解は、もはややむことはないであろう対話によって乗り越えられますが、実際には2人の生活には本当の意味での均衡はなかったという妻の不満が消滅したわけではありません。これまでボーヴォワールはあまり好きでなかった方、あるいは食わず嫌いだった方も、ぜひこの作品を読んでみてください。私の友人の中には、モスクワの誤解を読んで、75歳を過ぎてからフェミニズムに関心を持った方もいます。フェミニストになるのに決して遅すぎることはありません。あなたの子供や孫にあたる世代の方たちのためにも役に立つに違いありません。どうもありがとうございました。はい、ありがとうございます、井上さん。それではですね、少し時間押しているんですけれども、中村さんの精緻な分析と、それから井上さんの広く共感を呼ぶご発表は、もちろんル・ボン・ド・ボーヴォワールさんと重なり合うところもあると思うんですけれども、お二人から、シルビー・ル・ボン・ド・ボーヴォワールさんに、質問をお願いしたいと思います。発表順で、中村さん、簡単にお願いできますか。はい、そうです。先ほどの
お話の中で、今後も他にも観光予定があるというようなことをおっしゃっていたので、まあ、1986年にボーヴォワールが亡くなって以降、書簡、日記が刊行され、今はフィクション作品の刊行が進んでいますけれども、他にも今後何か刊行される予定があるのかということをお聞きしたいです。で、特に青春日記が2008年に刊行された際には、この日記の第一のノートがなくなったので収録されていない、その青春日記には収録されていないってことでしたが、このノートがその後見つかったということで、プレイヤード版には一部抜粋が掲載されていると思いますが、この例えばこのノートについてなど、何か今後の刊行予定などありましたら教えていただけると嬉しいです。Oui, je l'ai dit, comme je l'ai dit dans ma présentation, qui reste inédit. Et dans l'immédiat, je vais publier des lettres d'amitié entre Simone de Beauvoir, Zaza et Maurice Merleau-Ponty. Est-ce que vous m'avez entendu?はい、最初の方ちょっと聞き取れなかったんですけれども、ザザとメルロポンティとの書簡が予定されているということ、大変興味深く思います。はい、ありがとうございます。井上さんも一ついかがでしょうか、質問は。シルビール・ボンさん、こんにちは。直接こうやってお話できてとても光栄に思います。はい、ボーヴォワールは決算の時で、ル・ボンさんと お会いになった時のことについて、一つの大きな幸運が再び私を訪れたのだと記しています。これは娘時代でサルトと出会った時に、それに私には大きな幸運が訪れていたと記したのとほぼ同じ表現です。ル・ボンさんに会った時には、再びという言葉が加えられていることから考えても、ル・ボンさんとの出会いとサルトルの出会いは同じようにボーヴォワールにとって大きな幸運だったのだろうと伺います。私は本当のレーザンセパラブルはボーヴォワールさんとザザではなくル・ボンさんとだったのではないかと思われてなりません。でもそのル・ボンさんが登場人物として描かれている小説は見当たらないように思うのですが、そうだとすればそれはなぜだとお考えになりますか？そして、そうした小説が今後見つかる可能性はあるでしょうか？よろしくお願いします。Oui, je crois que, en effet, Simone de Beauvoir a toujours voulu retrouver l'intimité qu'elle avait et l'amitié qu'elle avait avec Zaza. Et peut-être qu'en effet, elle l'a retrouvée avec moi des années après, car nous avions de très grandes affinités. Et en effet, c'est, comme elle dit, une chance, parce que ça s'explique pas, pas plus qu'on explique finalement pourquoi on aime quelqu'un, pourquoi on est si proche avec quelqu'un. Et oui, alors je veux bien admettre que ça a été une grande chance. Je ne crois pas qu'elle ait écrit d'œuvres romanesques où j'apparaisse. Malheureusement, non. Ça, je dois vous dire que cela n'existe pas.Mais enfin, bon. Il y a des lettres. とても残念です。はい、ありがとうございます。ル・ボン、シルビー・ル・ボンさんの方から井上さんや中村さんにもし質問があればどうぞやってみてください。Je voudrais savoir ce qu'elles ont pensé de mon allusion au film La maison de la rue en pente. Est-ce qu'elles ont trouvé cette allusion juste? これですね。多分シルビー・ル・ボンさんがご覧になったのは、
あのドキュメンタリーかなんかあの この話を使ったあのテレビ番組だと思うんですね。だから必ずしもこの、角田光代さん原作の作品とは同じじゃないかもしれないと思います。でも私は正直なところあのル・ボンさんがこのことに触れられるっていうことを知るまでは読んでなかったんです。それで慌てて図書館から借りてきて読み始めましたけど、まだこのくらいしか読んでないのであのでもだからちょっと あそこで、角田光代さんの名前が出なかったので聞いてらした方もあの何のことかなと思われたんじゃないかなと思うんですが、そうですね、多分あの一部 有料のチャンネルとかで見ることができるんだと思うんですけれども、私も見たことがなくて、でしかも小説も読んだことがなくて、あの、この作品がどうかということはちょっとわからないんですけれども、ただそのまあそのステレオタイプ的な女性像とか性別役割分業に悩まされる現代日本の女性をが、まあ、はたくさんいるという、あのそのことについては私は実感としてはあのよくわかるというふうに思います。はい、ありがとうございます。それではまだまだ質問とかは残っているわけなんですけれども、第2部で余裕があれば言及したいなと、そんなふうに思っています。とりあえず時間も来ましたので、10分間の休憩の後に、またお会いしたいと思います。では切り替えていただけますでしょうか。よろしくお願いします。皆様、はじめまして、こんばんは。本日はこのような機会を与えてくださり、ありがとうございます。日本、そしてフランスで女性解放の活動に取り組んでこられた方々、そしてこうやって金曜日の晩にこのプログラムに参加してくださっている視聴者の皆様とご一緒できることは、まるでフェミニストサロンに参加しているかのようで、とても光栄に思います。このプログラムを企画してくださった方々、本日のために準備をしてくださった方々、翻訳をしてくださっている皆様に感謝を申し上げます。最初にご紹介いただいた通り、私は現在、東京大学東京カレッジで特任助教をしております。専門はフェミニズム人類学です。さまざまな経済活動や経済政策が私たちの生活の中で最も親密な部分、例えば恋愛や子育てに与える影響を研究しています。とは言っても、私がこうやって自分はフェミニストであると公言し始めたのは、つい5、6年前からでした。それまではジェンダーについて語ることさえ敬遠していました。女性と意識させたくなかったからです。その私が変わるきっかけとなったのが、ボルボワールさんの有名な著書、第二の性でした。第二の性の中で、人は女に生まれるのではない、女になるのだという有名な一節があります。この一節に基づいて本日はまず、私自らがどのように社会的に構築され、一度死を経験し、今日自分をフェミニストと語るように語るに至ったかを、現代日本社会を生きる人々の小さな一つの例として手短にご紹介できればと思います。私は1980年代後半、バブル経済の真っ最中に兵庫県の小さな島、淡路島で生まれました。私の祖母、私の母はどちらもフェミニストという言葉を使いませんでしたが、彼女たちは田島陽子さんをはじめとするその時代の日本のフェミニスト、フェミニズムを体現していました。
祖母は兵庫県で初めての自動車運転学校の先生となりました。そんな彼女の口癖は、女性は経済的な自立をしなさい。たとえすべてのお給料を保育園の費用やベビーシッターさんを雇うことに使ったとしてもでした。そう育てられた母は高校の教員になり、大学で出会った父と、その時はまだ珍しかった共働き夫婦として一人娘の私を育てました。その後私は神戸のカトリックの女子校に通い、その後高校の2年生からインドの高校へ留学しました。そこから異文化に興味を持ち、欧米の大学、大学院で社会人類学を学び、これまで研究をしてきました。さて、20代も半ばになったある日、私は小学校の幼なじみに再会します。すると彼が言うのです。どうしてそんなにおとなしくなってしまったの？フェミニストであった祖母や母に言われた通り、自立し自由に自分の進む道を決めてきたと思っていましたが、と同時に女性に求められるあり方を知らず知らずのうちに内面化していたようです。一人の人間として生まれた私は、その20年間のうちにいつの間にか男性に発言の場を譲り、常ににこやかで行儀の良い女性、つまり私はボルボワールさんの言葉を最近日本で話題になった言葉に足して言うと、わきまえを知った女性となっていたのです。一見自立しているように見えた私は、どうしてわきまえるようになったのでしょうか。それは第二の性が発表されてから70年以上経った今でも、日本に、そして世界に、人を女性にする装置がさまざまなところに仕掛けられているからです。例えば大学。後でお話ししますが、私にとっては大学は心の冒険ができるきっかけとなった場所でした。しかし一方で、そこはやはり社会を反映する場であることに変わりはありません。例えば、初めて日本の大学のジムに行った時のことでした。女性用の靴箱の数が男性用の靴箱の数の半数以下であることに気づきました。どうして半分以下かって。それは女子学生、女子教員の数が圧倒的に少ないからです。2019年の東京大学では、学生のうち10人に8人が男性、教授10人のうち9人が男性でした。この統計は政治においても同じことが言えます。日本の国会議員は10人に9人が男性です。女性の数が少ないから、女性の靴箱の数も少なくていい。一見ロジカルに聞こえるその理論。それは同時に暴力的でさえもあります。それはそこに通う者に、女性が本来の大学や政治のターゲット層ではないと無意識に意識させるからです。男性に与えられた場所を借りている存在。そう自分自身が思うことによって、私たちは社会で小さな場所を占めるように無意識になります。そうやって男性に発言の場を譲る女性が作られるのです。大学や政治の外はどうでしょうか。例えば私たちがいつも無意識に吸っている空気。普段はあることさえも気づかない空気でさえも、人を女性にする装置として働いています。例えばエアコンの温度を考えてみてください。オフィスで真夏なのに膝掛けをしている女性を見かけた方は多いのではないでしょうか。
西日本新聞が3年前に出した記事では、大多数の女性がオフィスのエアコンの設定温度をこっそり変更したことがあると伝えています。どうして女性は寒いのでしょうか。女性管理職が全体の 14.7% しかいないという日本の経済界の現実では、男性がデフォルトの空間になります。あるアメリカの研究によると、欧米で普及しているエアコンは、1960年代にオフィスで働く40歳、70キロの男性をモデルに作られたそうです。つまり、オフィスの空気はスーツを着た男性をモデルに作られたのです。厚着の男性に合わせて作られた環境で、薄着の女性が寒いと思うのは無理ありません。あることさえも気づかないと思われている空気は、実は男女平等に存在しているわけではありません。男性がデフォルトの空間では、女性は堂々とエアコンの温度を変えられず、わきまえてこっそり変えるしかないのです。ここまで人を女性にする装置について話してきました。男性がデフォルトという環境は研究の中でも存在し、それは突き詰めると何を学問とするかという問題にも関わります。例えば私は数年前、リタイア後の生活を研究していましたが、既存のエイジング研究では、老後の生きがいやアクティブエイジングについて書かれた研究が多くありました。そこで私もフィールド調査では、高齢者の方々の市民活動や公共の場でのアクティブな様子を最初は記録していました。そんなある日、ある高齢の女性が私にヨーグルトをくれました。彼女は近所の女性の間でヨーグルトのお裾分けをし合っているというのです。そのヨーグルトネットワークに入って初めて私は、自分のこれまでの研究者としての目線がいかに男性的であったかを知ったのです。長く続いた日本型雇用システムと、それに基づく性別職務分離で、多くの女性は無償で家事労働を提供してきました。その家事労働にリタイアはないのです。老後の生きがいやアクティブエイジングという概念は、リタイア前とリタイア後をはっきり分けていますが、女性の経験を語るには適してない可能性があります。もちろん生きがいやアクティブな人生を否定するわけではありません。ただ、何がアクティブと研究者に認識されているかは問い直す必要があるかもしれません。市民活動や公共の場での活動以外、例えば家の中でヨーグルトを作り、それをお裾分けするという行動も大事な研究対象とするべきではないでしょうか。ヨーグルトなんて取るに足りないこと、そんなものは学問に値しないとしてしまうのは簡単です。しかし、取るに足らないことをないがしろにするのは、女性の経験を取るに足りないこととし、学問から排除してしまうことになるのです。これが先ほど私が、ジェンダーの問題は何を学問とするかという問題にも関わると申し上げた理由です。シモン・ディ・ボーヴォワールは第二の性で、女性の目から当事者として女性について語りました。そうすることで第二の性は何が学問かさえをも問い直したと言えるでしょう。最初に私はほんの5、6年前まで公共の場でジェンダーについて語るのを敬遠していたと申し上げました。それは未だに男性が男性を大半を占める大学、そして社会で私は女性としてではなく、一人の人間として認識
してもらいたかったからです。それは多くの女性が感じていることだと思います。しかし同時に言葉にできない生きづらさも感じていました。そんな私は人類学の博士課程の時の同期たちとの出会いを通じて、先ほどのシルビーさんの表現を借りると、心の冒険をすることになります。人類学はボーヴォワールさんの第二の性に多大な影響を受けています。社会的に構築された個や社会を研究する人類学と第二の性は非常に相性がいいのだと思います。第二の性をはじめとして私は仲間と一緒に実にたくさんのフェミニズムについての本を読みました。男性性や女性性が比較的最近できたバイナリーのカテゴリーであること、同じカテゴリーが存在しない文化もたくさんあることなどから、私たちは男性と女性というカテゴリーを超えられるかというテーマで夜遅くまで語り合いました。日本でも最近はジェンダーレスの制服を導入する高校が増えてきたりと、男性、女性のバイナリーを超える多様なあり方が認められつつあります。私自らも第二の性を読んだことで、それまでの生きづらさの原因が分かったのです。生きづらさは自己責任ではない。生きづらさが生じるのは、自分らしい生き方や自立した人生を望む人々を否応なしに女性にさせるさまざまな社会の装置のせいなのであると。女性や性的マイノリティ、移民、障害を持つ方々にとって、生きづらい社会を改善する方法は、社会のデフォルトを見つめ直すことなのです。そう分かったとき、私は解放され、自分の研究テーマも語られることの少なかった女性やマイノリティの経験に焦点を当てたものとなりました。さて、最後に小説にあった詩について考えたいと思います。アンドレは一見すると自立しているように見えて、女性に求められるものを内面化し、その自分のイデオロギーの矛盾を察知しています。それが彼女を破壊しました。シルビーさんのスピーチでもあったように、女性に求められる白さは性の否定であり、死を招く圧力です。私は読んでいて、この小説は死の話であると同時に、性の話でもあると思いました。アンドレの死によってシルビは自分として生きることをさらに強く決断します。フェミニストとして生きることに選択はないと思っています。だってこの小説で語られたように、選択肢は生きるか死ぬかなのです。そう気づいたとき、私はわきまえる女性をやめ、生きることを選びました。そういう意味で、私は一回死んで生まれ変わったとさえも思っています。私はフェミニストとして生まれ変わったのです。こうやって私と一緒に心の冒険をした研究の仲間たちは、ボーヴォワールさんの研究と生き方に感銘を受け、ついにはインターネットから彼女の顔写真をダウンロードしてプリントアウトして、一緒に使っていたオフィスの入り口の机の上に貼るまでになりました。私たちはボーヴォワールさんのお菓子の好みは知らなかったのですが、彼女の写真の前にはいつもキャンディーやチョコレートが置かれ、フェミニストムーブメントを起こしてくださったことに、そして私たちに異なるあり方の可能性を示してくれたことに感謝と敬意を示していました。本日はシモン・デ・ボーヴォワール、シルビアさん、そしてシモン・デ・ボーヴォワールと同じ精神で日本における女性運動を進めてくださった
くださった日本のフェミニストの皆様に感謝を示し終わりたいと思います。ありがとうございました。はい、ありがとうございました。釈藤さん、第1部とは違った地平から発表をくださいました。ありがとうございます。それでは松尾明子さんにフェミニスト運動推進のための書籍の役割と活用をお願いいたします。ありがとうございます。こんにちは。エトセトラブックスというフェミニスト出版社兼書店を営んでおります松尾明子と申します。フランス文学の研究者でも専門家でもない私がこの場で、先生方と同席、できていることを不思議に、思うんですけれども、アンスティチューフランセから市民活動をしている女性として出席してほしいと依頼されてここに参加しています。アンスティチューフランセが私に望んでいるのは、もう70年以上も前に発表された第二の性をはじめとするボーヴォワールの著作が、今この2020年代の日本のフェミニズム活動とどうつながるかのか、どうつながるのかということを市民の立場として現場から語ってほしいということだと理解しました。ボーヴォワールについてのお話はこれまで、先生方がされてきましたし、私は1階のというか出版社、発行者に過ぎませんので、ボーヴォワールに限定しない、東西のフェミニズムの古典、もっとざっくり広く言ってしまえばフェミニズムの本が今この日本でどう読まれているか、自分の活動と絡めてここ数年の日本におけるフェミニズムの広がり、運動の様子などを交えて現場からお話しします。画面共有いたします。ちょっと慣れてないので、失敗してたらどなたかご指摘ください。始めます。では与えられたテーマがフェミニスト運動推進のための書籍の役割と活用ということですので、急いで、お話ししていきます。私の会社はエトセトラブックスという名前で、まだ伝えられてない女性の声を届ける出版社として始めました。これまでの男性中心の社会で、その他、つまりエトセトラとされてきた女性たちの声を届けるという意味です。これはジュディス・バトラージェンダートラブルの一節から取りました。フェミニスト出版社を立ち上げた経緯なんですけれども、スタートは2018年12月です。またなんでこの時期に立ち上げたのかというのはおいおいお話しいたします。個人的動機としては、そもそも編集者になるきっかけというのがも含めて、フェミニズムに興味を持ったのも、上野千鶴子さんやその他フェミニストたちの本がきっかけでした。で、今の会社を立ち上げる前に勤めていた文芸出版社で、女性作家、世界の女性作家の作品に触れました。イギリスのジン・リースやドイツのクリスタ・ボルフなど、これまで男性中心だった文学を女性視点に置き換える作品にとても感銘を受けました。そして、2011年3月に、東日本大震災を経験し、個人的にはちょうど妊娠中で、あと1ヶ月で、出産予定日だったので、ほぼ臨月だったんですけれども、その後震災のその後被害者や責任を放置したままのこの国のこの日本の政治や社会を目の当たりにして、変革が必要だと実感いたしました。で、社会のもう一方、個人の動機はそういうところなんですけれども、社会におけるフェミニズムの変化、私が感じた範囲でお伝えします。日本ではよく知られているように2000年代に右派からの激しいバックラッシュがありまして、ジェンダーやフェミニズムといった言葉がほぼメディアで社会全体で使用されなくなりました。当然書店にもですね、人文の一ジャンルとしてわずかなジェンダーコーナーがあるぐらいで、フェミニズムの書がずらりと並ぶ風景はありませんでした。ここに共有している、右側の写真はつい最近の写真です。ここまで変わったということを今ご説明します。で、日本では SNS で、ちょうどその頃2010年代ですね、10代から40代の女性た
あるいはセクシャルマイノリティたちがフェミニズム的なイシューを共有し始めます。でそこで SNS でこの男性中心的な社会でなかなか胸の内を明かせない、その胸の内のトロや、その先ほども申し上げた通り海外からのフェミニズムのニュースやカルチャーなどを共有し始めました。で自分がその頃担当していたフェミニズムの関連する本の感想などもビビッドに SNS の中で返ってきて、徐々にそこで私は変化を感じておりました。で、2017年に伊藤詩織さんがフォトグラファーの、ジャーナリストの伊藤詩織さんが、自らの性被害を告発されます。これはアメリカで、随分前からアメリカを中心にミート運動っていうものはあったわけですけれども、爆発的に広がったのが2017年なんですが、伊藤詩織さんが性被害を告白されたのは実はその前の10月でした。でその後ミート運動が広がり、その前さらに前に韓国の2016年、フェミサイドをきっかけに新しいフェミニズム運動が広がってます。その流れを受けて日本の市場にも翻訳書という形でフェミニズム書籍が増え始めます。社会の変化その2なんですけれども、日本の社会の変化その2なんですけれども、2018年7月、東京医大という医大で、女性と浪人生を一律減点する不正入試が発覚してニュースになります。でこの写真すいません自分なんですけど、校門前で、翌日ニュースの翌日デモを行い、たくさんの報道陣が集まりました。全国ほぼ NHK 以外は報道されたと思います。その後これが何を変えたかというと、不正入試された当事者が名乗り上げて、今は裁判に発展しています。2019年その後ですね、3月に、性暴力事件への無罪判決が立て続けに4件起きました。これは実父実の父親から娘への性暴力を含む、そのもの行為レイプそのものは認められているのに法的な問題で無罪となったという事件です。この性暴力に抗議し、刑法改正を求めるフラワーデモというデモが4月から始まり、全国47都道府県に広がります。で、こういうその流れを受けて、より自分がこの2つの運動に関わっていることもあり、より運動に近い現場からダイレクトに読者にフェミニズム本を届けたいと独立しました。で独立した後なんですけれども、フェミマガジンエトセトラというフェミニズムマガジンを刊行しました。現在6号目まで、刊行しております。テーマはいろいろで、コンビニエンスストアに、日本ではポルノ雑誌がゾーニングなしで長い間販売されていたことの問題であるとか、先ほどもお名前がちらりと出ましたけれども、90年代から活躍してきた日本の有名なフェミニスト田島陽子さんをリスペクトする特集であるとか、先ほど、もお話ししましたフェミニズムに対する、日本でのバックラッシュを特集する、号など、歴史とつなげるということをとても大事にしています。で、以前、フランス語の翻訳者の方から、教えていただいたんですけれども、フランスでも新しいフェミニズム雑誌が近年創刊されているらしいんですけれども、この弊社のエトセトラ以外にも他社で、シモーヌという まさにシモーヌ、という雑誌であるとか、イメディアという新しい、より若い世代が作っている雑誌であるとか、ここ数年、ここ2019年から立て続けに、フェミニズム雑誌が刊行されています。はい、次いきます。
もう一つ後ろに見えているのがブックショップなんですけれども、書店を今年1月から出版社に続いて立ち上げました。書店を立ち上げた動機というのは、小出版社、ちっちゃな出版社一つで出せる本の点数は限られていますし、本というのは一冊で完結するものではなく、また特にフェミニズムの本はせっかく出ても絶版になることが多いです。第二の性もそうです。だから古今東西のフェミニズム書を集めた書店を作りたいと考えました。フェミニズムの理論書、研究書から古典小説、漫画まで、私たちの書店には私たちが、フェミニズムを感じている、本が並んでいます。ここでこの本棚の前で、本で、フェミニストの連帯を見せたいと思いました。でコロナ禍で、女性の居場所がない、フェミニストの居場所がないという思いはますます加速してます。なので、場所として、とても大事に、育てていきたいと思ってます。実際ここに来てくださるお客さんたちは、コロナ禍なのでそんなに交流はできないにしても、世代をつなぐといいますか、若い学生さんたちに、リブの頃に活躍されていたような年配の女性が、これはおすすめよって本を教えてあげたりですとか、若い方から質問があったりだとか、そういう交流の場所に、なっています。で、ですね、フェミニスト運動推進のためのっていうその、タイトルをいただいたんですけれども、ちょっとこれ線をしているのは推進とか役割とか活躍っていうですね、いかにも自民党の女性推進運動みたいな活躍推進みたいなことは私は考えてないっていうことを最後にお話ししたいと思います。SNS 全盛、しかもコロナ禍で、インターネットが主な発信や交流の場所になっていますけれども、本を読む層は一定数必ずいるというふうに、実感してます。で特に先ほども申し上げた通り、歴史ですね、これまでのフェミニズムの歴史を知ることは今のアクティビズム運動にとっても非常に、重要だということは、フェミニズムに意識の高い若い人はすでに知っているように思います。歴史を知り、古典から学ぶことで、この現在のフェミニズムの問題が過去とどのようにつながっているのか知れる、これは何よりも大事なことだと思います。そして、それはですね、これまで戦ってきた女性がいるということを知れるということだと思います。自分の辛さは自分だけのせいではないということを知れるっていうのが何よりも大事だと思います。それは役割とか活用とかっていうよりは本当に、大事なものなんだっていう実感があります。でやはり本というのは過去からの問いかけ、読み直しということだと思います。ボーヴォワールは本当にですね、例えば竹村和子さん、私の折に触れて読み返す、竹村和子さんのフェミニズムという本があるんですけれども、その冒頭もボーヴォワールの言葉から始まっています。結局問題はあるのだろうか、もし問題があるとすればそれはどのようなものなのか、本当に女というものがいるのだろうか、というところから、始まってます。これは最近出たもちろん本ではなく2000年代に出た本なんですけれども、こうやってボーヴォワールの言葉からを問いかけ、読み直しするというのは非常に、大事なことだと思います。で先ほど紹介したまさにこのボーヴォワールの名前を取った、他社の本ですけれども、シモーヌという雑誌はこうやって一冊丸々、読み直しをしているわけです。この中でですね、一番感銘を受けたのはやはり先ほどの
女性という、人は女に生まれるのではない、女になるのだという言葉から詳しくは割愛しますけれども、彼女の思想はトランスジェンダーとフェミニズムの連帯を指し示す思想としても私たちに送られていると、女性という意味概念が揺らぐ現在でもボーヴォワールはこうやって折に触れ読み返し問い直されているのだと思います。で最後に出版社と私はあくまでもフェミニスト運動と書籍がどう関係するかを急ぎ足でまとめさせていただきました。出版社と書店の活動は私にとって運動そのものだと思っています。私にとっては切り離せないものであり、それは多くの日本のフェミニストにとっても同じだと思います。というところで、私の発表を終わらせていただきます。はい、どうもありがとうございました。現場の声というのは非常に力強いなと思いました。ありがとうございます。釈藤さんとそれから、松尾さん のご発表第一部とはまた違ったものだったんですけれども、お二人の方からシルビール・ボンド・ボーヴォワールさんに質問とか聞いてみたいことがありましたら投げかけてみていただけますでしょうか。お願いします。どうぞ先に釈藤先生。ありがとうございます。こんにちは。先ほど、木村さんのご報告でもあったんですが、私もやっぱりその木村さんの解説で書いてあったサルトルが良いと 思ってなかったっていうことで、それで、発表が遅れた可能性があるということ、それをその木村さんのご発表でとても分かりやすく、あ、なるほど、そういう読み方ができるのかというふうにとても勉強になったのですが、ぜひ、シルビーさんの、木村さんの解説についてのご意見っていうのをお伺いしてみたいっていうのを、一人の視聴者の方からの質問にもありましたので、一緒にお尋ねしてみたいと思います。サルトル et Simone de Beauvoir sur leurs travaux en cours. Sartre était parfaitement au courant des intentions littéraires de Simone de Beauvoir et réciproquement.C'est comme ça qu'il faut comprendre sa réaction. Il savait très bien que Simone de Beauvoir ne voulait pas écrire une fiction, mais un écrit autobiographique. Donc, il partageait parfaitement son intention. Donc, c'est tout à fait logique qu'il ait eu la réticence, parce qu'il était en accord avec le projet de Simone de Beauvoir. Elle ne voulait pas faire ça. Donc, il a dit...comme elle, c'est-à-dire, eh bien, je n'ai pas écrit ce que je voulais. Et elle a dit qu'elle avait pris un détour. Elle avait pris un détour comme si elle avait eu peur d'affronter directement le trafic. Et c'est comme ça qu'il faut comprendre, et non pas autrement, la réaction de Sartre avec le projet de Simone de Beauvoir. Vous pouvez traduire là?ありがとうございました。ありがとうございます。サルトルとボーヴォワールのその理解の違い、はい、では松尾さん、はい、お願いできますか。わかりました。先ほど駆け足で日本のフェミニズムの状況を、ご紹介したつもりなんですけれども、これをこの中で、今その日本の特に若い世代に、ボーヴォワールの著作をどのように読んでほしいかというようなことはことをお伺いできたらと思いました。Oui, je vous remercie.J'ai été très intéressée par votre exposé sur votre librairie et j'ai appris avec regret, si j'ai bien compris, que le deuxième sexe était épuisé au Japon. Alors la première chose, c'est de le faire rééditer, je crois, même en collection de poche, en collection, oui, bon marché. Et puis, je crois que...puisque les Inséparables viennent de paraître, c'est une très bonne introduction à Simone de Beauvoir.
pour les jeunes justement qui la connaissent pas encore, c'est passé d'un accès facile et pourrait commencer par lire les Inséparables. はい、どうもありがとうございます。ですね、会場からの質問でも第二の性が日本で絶版になったことが、まあ、悲しみの声があるんですけれども、出版界として松尾さんなんかはどうお考えでしょうか。そうですね、いつも言うのがサルトルの著作は絶版ほとんど絶版にならないのにボーヴォワールの著作は第二の性ですら絶版になっているっていうのは本当に何かを、まあ、いろんな事情が私も内部におりますのでいろんな事情があることは分かるんですけれどもいかにもとても象徴的だなと思ってます。なので、ぜひ、判刑に近い方々動いていただければと思いました。はい、ありがとうございます。もうあと少しだけ時間がありますので、松尾さん釈東さんから松尾さんかに、何かありますか。ありがとうございます。実は私はエトセトラを田島陽子さんのスペシャルイシューで知りまして、でとてもそのか購入して読んでとても面白かったですし、ありがとうございます、はい、でそれからエトセトラのファンになりました。だからこうやって一緒にお話しできることがとても嬉しいです。編集者っていうのは本当に何て言うんですか、日本での、フェミニストムーブメントをこう作り上げていくそのナレーションを作るという仕事だなというふうに私は外から見て思っていて素晴らしいなと思うんですが、そのムーブメントを作っていくときに大事にしていることなんていうのはありますか。まず2つありまして、いろいろあるんですけれども、やはり先ほども繰り返して言ったように歴史を大事にするっていうことは特に田島陽子号でも強調したつもりなんですけれども、やっぱりフェミニズムムーブメントっていうのは近年特に日本では急に起こったように言われていますけれども、今日の先生方しっかりですね、ずっと前からボーヴォワールをはじめ、フェミニズムの著作を紹介してくださったり、ウーマンリブで現場で戦ったりっていう方がいたので今があるわけで、そこは新しい雑誌や出版社といってもそこと昔をつなげるっていうことは非常に大事にしてます。でもう一つはやっぱりそれと同時に今のムーブメントの記録を残すっていうことを両方やっぱり、成し遂げていきたいなとは思ってます。ご質問ありがとうございます。ありがとうございます。はい、いろいろまだまだ質問が出ていて通ってみたいんですけれども、少しつながりにくい事情があったりとかですね、まあ、時間的制約がありまして、そろそろと思うんですけれども、まとめに入りたいと思います。まあ、本日は自伝的作品離れがたき2人の刊行を祝してシモーヌ・ド・ボーヴォワールへの現代日本の眼差しというシンポジウムを、まあ、開催できましたこと大変嬉しく思っています。この上もなく貴重な時を多くの方々と共有でき実りの多い企画を実現できましたことを厚くお礼申し上げます。とりわけル・ボンドゥ・ボーヴォワールさんをはじめとして登壇してくださった方々の貴重な発表とそれをめぐる刺激的なディスカッションは日本社会のフェミニズム問題の進展とそしてまだまだ課題が山積である現実を明らかにしました。今回浮かび上がった課題を、各自が真摯に受け止めて今後の日本社会のより良き進展に尽力していきたいと思いを新たにした次第です。一人一人のできることはおそらくわずかなことでしょうけれども、このようなシンポジウムをきっかけとしてそれぞれが独自の問題意識をより深めていくようなことにつながりましたら大変幸いなことだと思います。本日のシンポジウムを企画実現してくださった在日フランス大使館アンスティチュフランス日本
日仏女性研究学会、東京カレッジ、日仏会館、エルヌ出版など、そしてシンポジウムに参加してくださった皆様、すべての方々に改めて深くお礼申し上げます。どうもありがとうございました。吉川先生、どうもありがとうございました。このシンポジウムを準備するために、それなりにいろんな方々と相談をして、そして実現に至ったわけなんですけれども、実際の問題として回線の不良が起こりまして、あるいは通訳のその、条件がうまくこう、整わなかったりして、ただ、お見苦しいところがありましたことを本当に深くお詫びしたいと思います。申し訳ございませんでした。シンビ・ル・ボン・ド・ボーヴォールさんのお話もっと聞きたかったんですけれども、お宅の、通信環境がちょっとなかなかこちらでどうにもならない状況でありまして、そういうことがあって、なんて言うでしょうか、うまくコミュニケーションが取れなかったことを改めてもう一度お詫びをしたいと思います。今後はこういうことがなかなか起こらないようにぜひ努力をしていきたいと思いますので、もし機会がありましたらまたこれを改めて別の、形でシンポジウムを何とかして実現したいというふうに思います。今後ともどうぞよろしくお願いします。今日はどうも最後までありがとうございました。ありがとうございました。